JR 四国をご利用くださいましてありがとうございます。特急列車石槌3号松山行きです。この列車の運転士は森、客室乗務員は水沼です。次は坂出に停まります。坂出、宇多津、丸亀、多度津、佐久間、観音寺、川越、伊予三島、新居浜、伊予西条、入川、今治、終点松山の順に停まります。終点の松山には11時15分の到着です。終点松山には11時15分の到着です。車は3両つなぎです。前から6号車、7号車、8号車です。お手洗いは6号車と8号車にございます。それでは早速ではございますが、ただいまから乗車券、特急券を拝見させていただきます。恐れ入りますが、お手元にご用意ください。ご協力お願いいたします。 The next stop will be Sakaide. Thank you.